皆様、こんにちは。名前はジャヒドゥルイスラムと申します。私の家族は6人です。父と母と姉が2人と姉が1人と私です。父は会社員です。母は主婦です。一番大きい姉はビジネスマンです。姉は主婦です。私は大学生です。私の両親は今、チャットプーに住んでいます。姉はダッカに住んでいます。姉はビシュヌプーに住んでいます。私は今、兄と一緒にダッカに住んでいます。